はい、確かに今日本あるいは世界で多くの企業がロカボに取り組み始めています。ただ町を挙げてというのは神戸が世界で初なんです。美味しいものがある神戸、新しいものを発信できる神戸、この神戸だからこそこのロカボ神戸プロジェクトに価値があるんです。ロカボというのは、簡単に言うと主食とか甘いものの量を工夫して、あるいは質を工夫して、でおかずについてはちゃんと楽しんで、美味しく楽しく食べて、元気になっていく、幸せになっていく、そういう食べ方です。